大相撲春場所10日目、19日、エディオンアリーナ大阪、新入幕の孫富士が平幕大の里を押し出し、10連勝で単独首位を守った。1場所15日生が定着した1949年夏場所以降、新入幕の初日から10連勝は60年初場所で11連勝した大砲以来、64年ぶりで歴代2位。 大の里は2敗に交代した。新大関琴ノ若は王鵬を寄り切って勝ち越しを決めた。他の3大関は、角番の高慶勝が関脇大栄勝に突き落とされて3敗目。宝章流は関脇若元春を上手投げで下して7勝目。霧島は平戸海の下手投げに屈し、7敗目を喫した。 全勝の孫富士を2差で琴ノ若と大の里が追う。重量は大昇法、朝紅流、若隆景が2敗でトップに並んだ。